桜か。ここは、かかし先生。先生、左目。オビタはどうした？そっちにマダラも飛んだはずだが。マダラは来たけど、すぐにオビタが私を逃がして。かかし先生！その左目、ちょっと見せてもらっていい？よし、加賀先生、目開けてみて。嘘、どうやってこんな。あのね、口で説明すると難しいんだけども、この方法でガイモ。話はそこまでにしておけ。そろそろ来るぞ。おそらく奴はリンネガンを揃えた状態になっているはず。これまでの奴とは違うと覚悟しておけ。お、お前たち、鈴取りの最初の任務で教えたあの教訓を忘れてないな。足りねえじゃん、チームワークだ。一緒に死んでやるのもチームワークというやつだよ。オビト、オビトはもういない。俺がこの体をもらった。美獣どものチャクラを集め、真珠の力も得た。さらにリンネガンが揃った今、俺は陸道を超えた存在になったと言える。神の領域だ。神の目から見るお前たちなどか細き脆弱な存在。芝生転生。芝生転生に影のすさまじい、なかなかの状況だろう。さあ、あがけ、そしてもっと踊ってみせろ。まさか影のやつすさまじいを使えるとはな。いかに力をつけたお前でも、五人もの俺を相手にするのは厳しかろう。さて、どう対処する？見せてもらうぞ、サスケ。ここからが真の戦いだ。認めてやろう。お前はウチハ一族の中でもずば抜けた力を持っている。しばらくはその力の使い道を誤ったことだ。シノリ！サスケ、気をつけろ。嫌な予感がする。シノビ！シノビ！
す。シナミ。サスケ、行けっぞ。この機は逃さん。ここで無様に果てる。シナミ。やはりサスケは俺に近しいものを持っている。逃さん。もう抑えられんぞ。